エンズセニングを入れていきます。エンズセニングは通常仕上がりの直前ぐらいですね、直前で毛先をよりなじませる場合に使うテクニックになっておりますので、毛先の方のみにセニングを入れていきます。この時もやはりセニングをですね豪快に入れちゃうよりはなるべくセニングを縦に入れて細かく毛先をぼかすような形で入れていただけると最後の毛先のなじみ仕上がりのクオリティがより上がってくると思います。こういった感じです。それでは入れていきます。